聞いてあるゲームクス、あ、やっていきたいと思います。今日もですね、エクステンクション編をですね、やっていきたいんですが、前回前々回とですね、我々ですね、くじを舐めさせられまして、高レベル1本狙いで2回生放送年末年始にやったんだけど、まあ145のギガノト以外ね、何も成果が得られず、マジの負け戦。もうね、やばかった。泥水すすって、もうヒーヒー言いながら探して、何の成果も得られませんでした。ということで本日はですね、自分の好きなグッとくるカラーを捕まえていこうと思います。カルカルノトサウルスとギガノトサウルスということで、本日はギガノト&カルカロ乱獲祭りになっております。もうレベル無視していいよ、色だけで選ぼう、色だけで選んでいきましょう。特にカルカロは一人でやるとマジめんどくさいから、これを機にね、みんなと一緒にやっていこう。特に俺ね、メール曲振り、攻撃力曲振りだから、ステータス重量が100なんよね、初期値。ってことはね、レックスの死体を持てないんだよな。なので誰かにレックスの死体を持ってもらって、カルカロのね、騎乗行くまでをね、ちょっとやってもらえないといけないのでね、はい、諸事情で僕はソロでね、ちょっとテイムが非常に困難なので、はい。ということで本日はカルカロとギガノと乱獲祭りやっていきましょう。重量860あります。おい、VTuber に全て任せよう。俺らの初めて のカルカルテイムの時も夏くんに持ってもらったし、まあとりあえず夏くんがいれば大丈夫だろう。重量100あります。君は僕と一緒かな。うん、君は制作スキル曲振りね。やれます。無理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 。え、何、アクチュアルブロックのカルカルがいるんだって。そのまま見逃せるわけねえよな。あ、こっちの方か。ああ、そっか。ああ、オッケーオッケーオッケー。照明弾見つけた。ありがとう。めっちゃ便利。照明弾めっちゃ便利、合流するとき。じゃあ、とりあえずこいつ行こうぜ。え、近くにレックスいるよ。ちょうどいい。レックスいるいるいる。これレックス。あ、やばい、食われたレックス。オッケー。一応奥にももう一回レックスいるから、俺引いとくわ。あ、こういう時に最強の乗り物あったわ。任せてくれ。あ、痛い。ちょっと、雪袋待ってください。雪袋いじめないでください。雪袋いじめないでください。違うんです。違うんです。俺専用のザクあるから、任せて。しかもこれ、コトリに200のサドルもらったから。よーし、いいよ、連れてきて。へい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 、かかってこんかい。オッケーオッケー。あ、30しか食らわないよ。余裕余裕。はいはい、ザコザコ。オッケーオッケー。とりあえず、150の、レックス150だった。豪華だな。オッケーオッケー。じゃあ俺、向こう行くわ。よし。さよなら。あ、ごめん。やばい。やばいやばい。俺、トロールしたかも。あ、トロールした。あー、なるほどね。え、ちょっと待って、これ、俺思ったんだけど、これさ、陸上生物さ、ヘイト切れないからダメじゃない？ごめん、今ちょっと一個分かったことがある。あー、これ陸上生物ダメだね、これね。陸上生物、バカ。ちょっと一回マナに乗り換えるわ。うん。これちょっとダメそう、この作戦。あー、いたいた、え、サンダルレックスいた。いたいたいた。赤いレックスいたわ。オッケー、それ持ってくか。いい感じ。はい、どうもー。オッケー、上にレックス持ってきたよ。オッケー、カルカルに気づかれない。ここら辺のさ、下り坂の手前ぐらいで、ここら辺でさ、あれしようか。ナツくんどこにいるんだ。あー、ナツくんいたいたいた。オッケー。で、みんなカルカルから離れよう。男の子 VTuber がレックスの死体を持って、カルカルに餌やりをしに行ってます。お、来た来た、クンクンした、クンクンした。ついに、男の子がご提供するお肉サービスに、あ、やばい、来そう。これ、ナツくん食われたら気をつけてね。お、来た来た。あとはナツくん乗るだけだ。ナツくん乗るんだ。ナツくん乗ってー。乗った乗ったー、来たー。よっしゃ、やれやれやれ。レベル5だからさ、そんなにさ、多くないんじゃない、多分、テーマで。しゃー、行こうぜ。あ、レベル90だった。ごめん。レベル90だった。まあまあ高かった。しゃー、行こうぜ。いけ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 。いけいけいけ。ふぅ。あ、これ雪山だったらめっちゃ楽そうだね。いいね、いいね、いいね、いいね。よーし、やっちまえ、やっちまえ。いいね、いいね。いいね、いいね。強い。強い。20%いったよ。レベル低いってやっぱりあれだな。結構上がりもえげつないな。いいね、いいね。オッケー。うお、もう60%いく。いいよ、いいよ。いや、こんだけいいからゲットできるのは熱い。もうさ、アクチュアルブラック統一にしようぜ。もうカルカロ。まあなんか、3番っぽい統一したい人の、様子も伺えるけど。3だろ。トゲトゲが3番だからね、すでにね、もうね。マジ？残り 2.9% なんですけど、余裕じゃないですか、これ。雪山でやるとめちゃくちゃテーム余裕だな。あ、降ろされた？マジ？待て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 、まずい、これ、これまずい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 。一回落ち着こう、一回落ち着こう。てか、ここにマンモスの死体あるからさ、一回全員ヘイト切って、持ってってもらう。とりあえず一回ヘイト切らないと、あれだから、
これさ、この騎乗解除さ、ダメージ食らってなくてもさ、これ起きるからさ、謎だよね本当に。オッケー、とりあえず軽々いい感じに止まったよ。止まった。あとはどっかで死体持ってくれればいいよ。で、まあ次乗ったら秒でテイムできるから、マンモス2体でもいいし、ユーティランデスだと1体でいけるから、できればユーティランデスでいきたいな。ユーティランデスいるかな、どっか。あ、俺レックス持ってるわ。あ、いけるいけるいける。これ普通にメインで使ってるレックスだけど、安心して。えい、えい、さよならボディーガード、さよなら。しゃあ、やったぞ、このボディーガードを持っていけ。よし、このボディーガードは血となり肉となるのだ。いけ、カルカロよ。あ、ずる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 、俺のボディーガード3代目が、あ、2代目が、こいつはボディーガード2代目です。ちなみにボディーガード初代は、お、クンクンしてるんちゃいますの、クンクンしてるんちゃいますの。あ、来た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 、これは仲良しゲージ溜まったんじゃないんで、さあ来たぞ、乗ったぞ、ボディーガード2代目の意志を引き継ぐカルカロよ。いや、これにメガテリとかマンモスとかいるよ。多分もう速攻テイムできると思う。ふう、やったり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 、おお、もう多分このマンモスでテイム完了じゃね、多分この勢いだったら。ふう、テイム完了です、カルカロのアクチュアル来た。で、メインのリージョン1が79のアクチュアルブラックで、ドクトリさん、リージョン2箇所なんですけど、3番入ってます。アクチュアルブラック1に対して3番のグリーン2箇所入ってます。ふーってなってる。よし、じゃあ次行こうぜ。3番オルゲン。ごめん、それドクトリさんしか喜ばないから。お腹3のギガ、あの人3番しか報告しない。あの人3番しか見えてないかも、もしかしたら。3番しか見えない病気ですかね。ボディ黒っぽいってなんだって。一発目にアクチュアルブラックのカルカル引いちゃったから、多くを望んじゃうよな、こんなもん。俺変なとこでスタミナ切れになっちゃった。え、これ俺 HP100 だからさ、この高さは致死量なんよ。非常に危険が危ない高さなんですよ、 HP が初期値なんで。あ、カルカルいた、いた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 、ちょっと待って、俺がハマってるすぐ近くにカルカロいる。俺の真裏にカルカロいる。俺動けないんだけど。まずい、誰か殴ってどっか撃っ飛ばして。ちょっと待って、これの真裏にいるカルカロ、これの真裏にいる。万が一氷ドーム出てきたら俺死ぬ、俺死ぬ。まずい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 。ここはもうちょっと俺自分の体力を信じてみるわ。とう、あ、これ切る切る、はいはい、クロート、ごめん、ちょっと本気出しちゃった。本気、あ、ちょっと待って、それ、マジアクチュアルじゃん。いや、これはやばいでしょ。これギガナト捕まえるでしょ、これ。寝かしまうぜ。これアクチュアルだよね、これ。メインから。え、なんかみんなのクロスボウ強くない？俺だけ61なんだけど、ダメージ。ちょっと恥ずかしいんだけど。なんか俺だけ弱い武器みたいな感じなんだけど。大丈夫これ。わざと外して俺も100オーバー出てる風な感じの演出する？よし、とりあえずこれアクチュアルっぽい気もするので、一旦寝かしてみようかね。オッケー、寝た。早っ。あ、でもレベル低いからか。35だからか。で、寝かしてからこれでデストローしても大丈夫だから。すいませんが、キブルと、麻酔薬はお願いしますでございます。だけど、マナ150。いっとく？お。もう捕まえてる。これ150のマナだって。なんか、おまけの150レベルが釣れました。キブルお持ちの方、あ、まあ、とりあえず、ライトグリーンか、本当だ。頭、赤？ライトレッドか、これも。待望のスタミナ個体の予感。マジ？ついにマナガルムのスタミナ個体来た？あ、マナガルムテイム完了してるじゃん。え、ちょっとステータス見ちゃう？そしたら。え、なんかおまけでゲットした150のマナガルムなんですけど、猫先生が捕まえてきてくれた。ステータス見てみようか。224、マックステイム、スタ、やばい！ HP43、スタミナ43。やば、え、どんな個体引いたん、猫先生。やば、こいつえげつねえぞ。 HP43、 スタミナ33で、他で高いのが重量32、メレは27で低め。やば、やっぱり持ってる人の元に集うんですよ。こいつ調子乗り始めた。おい、この獣医さん調子乗り始めたぞ。えぐすんぎ、マジやば、そんな強い能力おる。じゃあとりあえず一回デストロイするよ。大丈夫？140のパラケ来た。ディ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 。あー、ごめん、手滑っちゃった。あっちゃー。
デストロイしちゃった。あっ、お前嫌い。めっちゃかっこいい赤のやついるやん。え、これもう統一的んじゃね。え、お腹まで赤のギガノといたんだけど。え、これ統一じゃん。赤ギガノと統一完了だわこれ。あったあったあった。どこにあるっけトラップ。なんかさっき使ったよねトラップ。おいでおいで。え、なんかギガノとは赤揃ったわ多分。赤と緑が作れるね。隠れて緑もですね、実はなんと揃ってるっていうね。はい、そのままトラップかかってくださいね。IQ5000 横に反れたぞこいつ。マジまっすぐいるのに俺痛い痛い痛い。オッケー、ハマった。じゃあやりますか。え、マジギガ赤統一しちゃったじゃん。え、なんかさ、普通に公式マップのさ、あの公式のウィキがあるんだけど、そこのスポーンマップだとカルカロの方がギガより1段階出やすいはずなんだけどさ、毎回さギガの方が数多いんだけど、どういうことなんだろうこれ。同じあのスポーンのエリアというか場所なんだけど。あ、寝たー、ナイスー。オッケー、それではキブルをぶち込んでおいてください。公式が合ってるわけねえだろ。あ、そっか、ドリーだったわ。そうだよね、うん、ドリーの公式のウィキが合ってるわけねえよな。そりゃそうだった、ごめんごめん。うっかりドリーがちゃんと仕事してる風な感じで捉えてたわ。してねえわあいつ。上のエグ、こいつのシアン具合エグ、こいつめっちゃシアンじゃん。でもなんかこれテーマしたら塩くんが喜ぶだけじゃない。塩くんの喜ぶ顔なんて見たくない。悪い大人やで。高校生が好きなカラーはちょっとやだなみたいな。塩くんはいつもみんなのために頑張ってるんだから、シアンカラー捕まえてあげようよ。できれば高レベルのパラケで。おめえが欲しいだけなパラケは。じゃあ今日はこのくらいにしとく。一旦なんか現状で集まったやつをさあれする、新拠点のところで首都でさ一回お披露目する。なんかあの再現なく捕まえたよね。あ、ごめん、多分みんな今日忘れてると思うから一回ね。1700定期、はい、ありがとうございます。一応1700のダメージは出るっていうのだけみんなに共有しとくね。とりあえず1700のダメージっていうのは日常だからね、僕らのね。あ、やーばいこれ、お、やーばいこれ。緑。絶対ドクトリさん。うお、かっこいいこれ。かっ、え、なんかカルボネミスがブリーディングされてるんだけど、何のためのこのカルボネミスなんだろう。わかんないけど、とりあえず、あ、白のティラコレオはメガロケロス。え、ティラコレオ白いいよね。とりあえず今日はレベル無視で、あのイベカラーに限定でっていうので、その中でマナガルムのまさかの150のさ HP スタミナ43ってえぐいだろこの野生個体。まさかの隠れヒットあったからね、マナガルム。え、これちょっと、このギガノと、あの、最初から一番統一。このメスのギガノと全部一番統一。あ、ダークマゼンタのギガノといらねえわ。びっくりした。野生で統一個体だった一番の。え、なにこれ、パラケなの。全然パラケじゃないよ、これ。よし、今日の成果見てこ。今日の成果見てこう。今日の成果見てこうかね。うん。とりあえずね、今日の成果ね。はい、やばい、銃撃ってるやついる。ちょっとエクースがなんか邪魔だったから、ちょっと撃ってみただけ、ちょっと殴ってみた。やめてよ、ちょっと。やめなよ、ちょっと。やめなよ、ちょっと。やばい、やばい。ああ、やばい、正当防衛。よし。やむを得ん、正当防衛だった。ということで、本日はですね、こんだけね、右からアクチュアルブラックのこれはカルカルドントサウルスで、アクチュアルブラックのギガノとで、ダークマゼントのギガノとで、3番グリーンのギガノとで、なぜかあの1番の赤統一のギガノと、なぜか統一してた。で、あとはこれはあれですね、あのアルビノだっけの、ティラコで、さらにこのライトグリーン、なぜかめっちゃ強い。めっちゃ緑ティラコ。これ150でしょ、224って。これレベル高、このティラコ HP45 えぐ。ということで本日はね、色だけをとりあえず見て、レベルは後付けという感じでね見てまいりましたがですね、こんな感じに集まりました。
怒ってる怒ってる怒ってるからってレアフラワー食べないでちょっと怒ってる怒ってるこの高校生すごい怒ってる